こんにちは、こんばんは。ゲーム動画でいこうです。サッカークラブ育成シミュレーションカルチョビットは始めていきましょう。はい、今回は6位、エルドラド欧州ですね。6位といっても昨年も6位、一昨年も5位ということで、力差はほぼ互角と考えていいです。まあ、前試合前の試合1試合前にコーチシマントスに完勝したので、その辺では非常にプラスに上向きになってきたんじゃないかなと思います。で、メンバーなんですが、結構疲れてます。これは辛い。変わらないですけどね、相手の方は勝率が高いです。さあ、相手のスタジアムでどこまで頑張れるか。星がついているのはマークしている選手全員フォワード3人です。3トップなんですよね、このチームは。おっと、決まらない。サヨ、捕らえてしまった。集中力にかけているっていう感じですね。さて、ここは夏木がしっかりキープです。外へ出ました。エリカ、さあ、ゴール前、緑入った選手点。ここエリカの動き見ていきましょうか。まずスローイン。おっと、ま、守備が結構他の選手に意識がいっちゃってるんで、緑が空きましたね。さあ、これくるみがいない、この試合。緑もエリカも頑張りどころです。さあ、そのエリカ、ボールを奪いに行こうとしましたが、やっぱり簡単にはいかない。おっと、つくだ、おお、サチコ前へ一回出す。緑も取りに行きますが、ここは夏木がキャッチ。ちょっとこの焦りは良くないぞ。ファールです。さあ、緑一気に直接シュートに行った。ロングシュート、
サイン委員会を開くように言われております。あー、裏かかりましたね。この辺がやばい。完全にタイミングを狂わされました。ここですよ。さあ、ここにリノがあえてバーと外すんです。で、追いついて神経意識がいったところ、強烈なセンタリング、怖いですね。さあ、さよ早いファウルか。さすがエルガード欧州、甘くないです。さあ、ピンチは続く。龍崎抜けられた。おー、夏希が必死に横飛び、結構中段が中段の負荷が大きいですね。元に戻そう。みゆきをちょっと手に入れよう。節子がかなり深くに行って、こんな体勢でちょっと微妙にポジションを変えてみました。緑。おっと、直接シュート。ゴールに詰め、ゴールに駆け寄る。おっと、クラリスが疲れてますね。さつきみお、みおです。みおに交代。さあ、ここ、さよが。おっと、ちょっと、足りな、届かなかったか。しぶといが抜けられた。さあ、つくだ。右に、外れました。今度はみゆきが彩香に変えます。さあ、ミランコ、おっと、ほぼ1対1だ。危ない。もうキーパー倒れてましたからね。エリカがオフサイドです。さあ、結構中段陣が疲れてます。ここはどうするかな。窓かに変えて7個を投入しましょう。さあ、これでいきましょう。答えは使い切ります。さあ、逆にピンチだ。気をつけろ。あーっと、ミヤンコに渡ってしまった。勝ち越しを許してしまいました。なかなか強いチームですよね。キーパーが思うように試合されます。さあ、残り20分余り、しっかりキープしてほしい。さあ、抜けた、チャンス、サチコ、うーんと、がキープ。さあ、ここでミオが上がって直接シュートを打つが、これは決まらない。相手ボールに渡ります。あーっと、ここはうまくバックパスで逃れます。さよ、つくだに渡ってしまった。いや、センタリングからなんとか逃れます。10本切りました。
なんかあれ交代枠残っていたのか。宮田すごい、スーパープレーだ。緑渡った。おーっと、スライディングをくぐり抜けたぞ。さあミオじゃない。さあチャンス、ラスト、最後のチャンスでしょう。ミッサヨ、今度はオフサイドの札が当たりましたね。余裕でオフサイドでした。意識が前に行き過ぎてようかも。時間が無限に過ぎていきます。切ない。あ、破れました。選手権は取りました。エリカのクロス、これが緑の前、緑が飛び込んできて、一気に突き刺します。緑積極的なシュート。この前半39分ですね、追いつかれてしまいます。これですよ、一瞬ここでリードがずれたと思ったんです。それでかわしてうまいセンタリングを上げてきたんですよね。チャンスは何度か作れるんですが、決めきれない。これは危なかった。これですよ、これは絶対的なピンチ。これキーパー倒れてるからですね。後半21分、これが決勝点となってしまいました。右で2人が守備がそちらの方に行っている隙にボールを出されてしまいます。さあチャンスだったんですが、幸子が追い切れません。そしてタイムアップ。シュート、ボールを支配率ともに上でしたね、相手が。というわけで課題を3ついただきました。おーっと、今度はまどかが怪我。かなり野戦病院化してきましたね。貯金は1に減りました。4位はキープです。まず支持率は 100% のまま。ちょっと補強に走ります。プバーンとかいますね。選手がいません。スタミナを見直、スタミナじゃない、スタメンを見直しましょう。結構目線病院化してますよね。まず今バツがついているのがいずれもセンターというか
ミッドフィルダーっていうのがちょっと気にはなりますよね。はい、というわけで、残念ながらこの試合エルドラード欧州戦、逆転負けを喫してしまいました。次回は函館ベンタゴン北海道チームですね。はい、ですね、一回り目最後の試合となります。ここもしっかり強豪クラブと書いてますが、勝って、まあ一戦もあるんで油断は禁物です。ニルンストの守備は硬いですが、確実に、勝っていきたいと思います。応援よろしくお願いします。高評価、チャンネル登録ぜひよろしくお願いします。ブログ、ツイッターやっております。説明欄にアドレス記載しますのでよろしくお願いいたします。ツイッターはですね、ライブなどのお知らせもいたしますのでよろしければ、登録してください、フォローしてください。この動画最後の20秒で関連動画、動画プレイリスト表示します。お時間ありましたら見ていただければ嬉しく思います。はい、というわけでご視聴いただきありがとうございました。ゲーム動画でいこうでした。